星の瞬く静かな夜。ふと見上げた夜空に一筋の光が走り抜けていく。ほんの一瞬の出来事。その輝きはまるで時を止めるかのように私たちの心を奪います。あ、流れ星。心の中で願い事を唱えるその瞬間、胸の奥が不思議と熱くなる。この儚くも美しい現象には、ロマンだけでなく、宇宙の記憶が宿っているのです。一瞬の光の奥にあるのは、気の遠くなるほどの距離と時間。太陽系の辺境から長い長い旅をしてきた宇宙の囁きなのです。どうして流れ星は群れとなって現れるのか。宇宙のメカニズムを知れば知るほど、目の前の流れ星が偶然ではなく、壮大な宇宙のリズムの一部であることが分かってきます。今回はあなたの願いを叶える流星群に隠された秘密を探る冒険へ皆様をお連れいたします。夜空をすっと横切る一筋の光。人類は太古の昔からその刹那の光に永遠の意味を見出してきました。流れ星。時代も場所も異なる無数の人々が夜空にきらめくその閃光を見上げ、祈り、願い、恐れ、希望を抱いてきたのです。私たちが流星群と呼ぶ現象が人々の物語になったのは遥か遠い昔。天と地が近かった時代。空は神の国であり、星々はその使者でした。空から光が降ってくるということは、神が何かを告げているということと考えられていました。古代バビロニアでは、流れ星は王の運命を示す天の兆しとされていました。中東では天使が空を駆け抜けた痕跡と信じられ、ギリシャやローマでは神々が地上を見ている合図とされました。中国では天狗が星を食べるとされ、不吉な前触れとして恐れられる一方で、皇帝の交代や国の運命と結びつけられることもありました。日本では流れる日、天の矢と呼び、神仏からの啓示、あるいは戦の兆しとして語られてきました。奈良時代の記録には、流星の出現が国難の到来と結びつけられて記されています。一方で、祈りと希望もありました。中世ヨーロッパでは、エウセウス座流星群が降り注ぐ8月中旬を、聖ラウレンティウスの殉教と重ね、聖ラウレンティウスの涙と呼びました。夜空に降り注ぐ光の粒が、
聖人の魂の涙となって大地を潤している。人々はそう信じ、手を合わせたのです。流星群は時に集団の記憶となり、時に個人の祈りの対象となってきました。現代にも受け継がれているのが願い事の風習。流れ星を見た瞬間に願い事を3回唱えれば願いが叶う。この言い伝えを一度は耳にしたことがあるのではないでしょうか。この風習には科学的な根拠はありません。けれどそれが人々に愛され続けているのは、叶えたい願いがあるという切実で美しい人々の心がそこにあるからです。空を見上げ、心の中で願いを唱える。その一瞬のために人々は夜を待ち、空を見上げ、静かに心を整えます。どんな願いをかけようか。その思いを巡らせる時間こそが、私たちの心を日常からほんの少しだけ引き離してくれるのです。流れ星に願いを託す風習は世界中に広がっています。インド、アフリカ、ハワイ、アメリカ、ヨーロッパ、そして日本。言葉も文化も違うのに、人々は一様に夜空を走る光に願いを乗せることを昔からずっと続けてきたのです。なぜなのでしょう。それは流れ星が奇跡に見えるからかもしれません。まるで空が自分一人のためだけに光ったように思える。その輝きが誰にも言えなかった夢をそっと後押ししてくれるように感じる。一瞬で消えてしまうからこそ、人は今すぐ願わなくてはと自分の本当の願いに気づくのです。普段は気づかない胸の奥底にある夢や希望。それを一筋の光が鮮やかに浮かび上がらせてくれる。流れ星は心の中で眠っていた明かりをそっと灯す光でもあるのです。文化や神話、伝承や風習、流星群をめぐる物語は数えきれないほどあります。そのすべてに共通しているのは、この世界を少しだけ美しく見せてくれる力があるということ。科学がその正体を解き明かしても、人はなお夜空を見上げる。今夜、流星群を目にしたなら、ぜひ願いをかけてください。それがどんなに小さな願いでも。流れ星は遠い宇宙から届いたあなたの心と宇宙をつなぐほんのひとときの魔法なのですから。
夜空を切り裂く一筋の光。その一瞬の輝きには、遥か宇宙を旅してきた壮大な物語が隠されているのです。彗星が宇宙に撒き散らした塵のかけら。それが流星群の正体。誰にも知られることなく散っていった天体の吐息のようです。わずか数ミリ、時に砂粒ほどの大きさしかない彗星の塵。その起源をたどれば話は一気にスケールを変えます。それらの粒は数千年、あるいは数万年も前に太陽系の果て、遥か遠くの闇の中をさまよう彗星からそっと放たれました。氷と岩と塵を抱えたその小さな天体は太陽の重力に惹かれ、長い長い軌道を描いてゆっくりと内側へと回帰してきます。太陽に近づくと、その熱で氷が溶け、塵が吹き出し、まるで光の尾のように背後へと流れていく。それが彗星の尾です。その尾が通った軌道の上に、無数の塵が置き去りにされていく。宇宙に刻まれた見えない川のように長く続いています。地球がその軌道の上を通るとき、地球の大気はそこに漂っていた塵を捕まえます。塵は秒速30から70kmという凄まじいスピードで地球に突入し、大気との間に激しい摩擦を生みます。塵は一気に高温になり、発光しながら燃え尽きていく。この現象こそが流れ星と呼んでいるものなのです。想像してみてください。今、目の前で光り、消えていったその一筋の流星は、遥か昔に誕生し、時をかけて宇宙空間をさまよい、この地球の空にたどり着き、命を燃やして消えたのです。例えば、ペルセウス座流星群。その母彗星は、スイフトタットル彗星。この彗星は、133年周期で太陽の周囲を回る、孤高の旅人。古代中国の記録にも登場するこの彗星は、人類の文明が誕生するよりもずっと前から静かに宇宙を漂い続けてきました。その尾が残した塵が、毎年8月になると、今でも地球に降り注ぐ。流星群は宇宙の記憶を語る季節の手紙のようにも感じられます。流れ星は儚さの象徴のように語られますが、その儚さの中には悠久の時間と距離を超えてきた強さと永遠の息吹が潜んでいます。時速数万キロという猛スピードで空を駆け抜け、高温に焼かれながら命を燃やして光る最後の瞬間。その瞬間に私たちは何かを感じるのです。それはきっと遠い宇宙と自分がどこかでつながっていると感じるから。
流れ星が私たちの目の前に姿を現すことで、遥か昔に発せられた宇宙の物語が今ここで完結するから。星が夜空に流れるのは、地球が宇宙のリズムの中にある証。だからこそ、流れ星は美しい。だからこそ、人は夜空を見上げる。そこに込められた物語があまりにも尊く、あまりにも雄大だから。夜空に描かれた見えない扉のような場所から光の矢が四方八方に飛び出していく。あっちでもこっちでも星が流れていく。まるで宇宙が何かを訴えかけているように。幻想的な光景が私たちの視界に広がります。よく観察してみると、そのすべての流星がある一点から放たれたように見えることに気がつきます。それが放射点。例えば、車を走らせて雪の中を進むと、前方から飛び込んでくる雪の粒は、すべて一つの方向からやってくるように見えます。地球もまた、宇宙空間を毎秒約 30km という猛スピードで移動しており、その軌道上で、彗星が撒き散らした塵の帯へ突入すると、あたかも一斉に星々が前から飛んでくるかのように感じる。これが放射点の正体なのです。放射点を理解することは、流星群の観測において極めて重要です。流星群の名前は、この放射点がある星座の名前に由来しているからです。例えば、毎年8月にピークを迎えるペルセウス座流星群。この流星群の放射点は、まさにペルセウス座の中に位置しています。夜空を見上げてペルセウス座を探し出せば、そこを中心にして放たれる流星の放射をより効果的に捉えることができるのです。同様に、10月のオリオン座流星群では、放射点はオリオン座の近くに、12月の双子座流星群では、放射点は双子座のカストル付近にあります。天文学と市場が交差する夜空の美学。星座という道しるべをたどりながら、その中心から飛び出すように見える光の矢に目を凝らす。地球と彗星と宇宙の塵が数十年、数百年に一度、あるいは毎年同じ時期に交わる奇跡。そこに星座という名を冠することで、夜空の中に意味を見出し、人間の心と宇宙の現象とを結びつけてきたのです。星々の配置を頼りに放射点の場所を見つける。願いをかけた流れ星が実は数千年前の彗星の吐息だったと知るとき、その瞬間が
いかに壮大でかけがえのないものかを私たちは知るのです。次に夜空を見上げるとき、あなたはきっと星座の中に流星群の中心を探すようになるでしょう。その中心からいつか願いを乗せた一筋の光が静かに、確かにあなたのもとへと届く日を夢見て。夜空をかける流星群。その一瞬の輝きには科学者たちが追い求める深遠なる宇宙の秘密が隠されています。たった一筋の光が私たちを遥かなる宇宙の歴史へと誘い、未だ見ぬ真実へと導く小さくも偉大なメッセンジャーなのです。夜空を見上げ、流れ星の数を数える、その行為。個人的な趣味の域を超え、科学の最前線に貢献する重要なデータとなり得ることをご存知でしょうか。世界中で数えきれないほどのアマチュア天文家が流星群が降る夜に夜空を見上げています。彼らは流れた流星の数、明るさ、流れた方向などを記録し、そのデータを専門機関に報告しています。この膨大な数のデータこそが流星群の活動予測を可能にし、彗星がどれくらいの頻度で塵をまき散らしているのかを測る上で、かけがえのない科学的財産となるのです。プロの天文学者が高度な機材で観測する一方で、広範囲にわたる地上での観測は予測できなかった突発的な流星の増加や新たな流星群の発見につながることがあります。一人一人の視線が束ねられ、宇宙のパズルを解き明かす巨大な力となる。星を愛するすべての人々が宇宙探求の最前線に参加できる情熱の証なのです。あなたの数えた一つ一つの星々が宇宙の未来予測の一部となり、次世代の探査計画に影響を与えるかもしれない。そう思うと、夜空を見上げる眼差しはきっと今まで以上に真剣なものになるでしょう。流星の秘密はその輝きだけにとどまりません。中には地球の大気に突入しても完全に燃え尽きず微細な塵となって地上に降り注ぐ流星人が存在します。これらは目には見えないほど小さな微小隕石として地球の表面に静かに舞い降りています。想像してみてください。この地球上に遥か46億年前の太陽系誕生の時から存在していた物質が今も地上に降り注いでいるとしたら、流星人はその可能性を秘めた宇宙からのタイムカプセルなのです。科学者たちは南極の氷や
深海の堆積物などからこの小さな流星人を丹念に採取し分析しています。電子顕微鏡の下でその内部を覗き込めば、遥かな宇宙の旅を終えた旅人のように、彗星が生まれた時の情報が克明に刻み込まれています。これらの分析から、彗星のコアがどのような物質でできているのか、太陽系が形成された初期の惑星形成現場には、どのような元素が存在したのか、といった太陽系初期の姿を垣間見ることができます。さらに驚くべきことに、これらの流星人の中からは、アミノ酸といった有機物が検出されることがあります。アミノ酸は地球上の生命の起源を考える上で不可欠な要素です。もし宇宙空間から運ばれてきた有機物が太古の地球に降り注ぎ、それが生命誕生のきっかけの一つになったとしたら、流星人は私たちの地球生命の起源という根源的な問いに対するヒントをその小さな体に宿しているのかもしれませんね。流星が運んでくる物質から得られる情報は今後の宇宙探査ミッションの方向性にも計り知れない影響を与えています。流星人の分析で得られた彗星の組成データは、将来の彗星探査ミッションがどこに、どのような目的で向かうべきかを決定する上で貴重な指針となります。例えば、生命の材料となる有機物が豊富に含まれる彗星があるならば、その彗星へのサンプルリターンミッションは、地球外生命の起源を探る上で最優先されるべきでしょう。また、地球近傍を通過する小惑星の中には、彗星が起源のものもあれば、惑星形成初期の姿を留めているものもあります。流星群の観測や流星人の分析は、そうした小惑星の特性を理解し、将来の小惑星探査や資源探査、さらには地球衝突リスクの回避といったミッションへとつながっていくのです。そして、地球外生命探査。流星が運ぶ有機物の情報や、彗星が太陽系初期の物質を保存しているという知見は、生命の種が宇宙から地球にもたらされたというパンスペルミア説の可能性を強めます。私たちが夜空で見る一筋の光は、ひょっとしたら宇宙に満ちる生命の痕跡を示唆しているのかもしれません。次に夜空に流星がきらめくとき、その一瞬の輝きの中に数百万年の宇宙の旅、太古の記憶、そして未来への希望が凝縮されていることに、どうか思いを馳せてください。宇宙と静かに、そして確かにつながっている神秘的な瞬間となるはずです。漆黒のキャンバスを鮮やかに切り裂き、静かに消えゆく一筋の光。
私たちの誰もが魅了され、思わず願いを込める、あの流れ星。それは空前に見えて、壮大な宇宙のドラマが緻密に織りなされているのです。その光の始まりは、遠い彗星が遥かな軌道上に残していった微細な塵の軌跡。何億年も昔から太陽の周りを気の遠くなるような時間をかけて巡ってきた彗星が、その道を宇宙空間に撒き散らしてきた小さな小さな粒子です。その漂流する塵の帯の中を地球がたまたまその中を通り抜ける、まさに奇跡の瞬間が訪れます。地球の引力という見えない力が、その小さな塵の粒を引き寄せ、何万年、何億年という漂流の旅に突然の終わりを告げるのです。地球の大気に突入した塵は、時速数万キロメートルという想像を絶するスピードで、空気の層と激しく衝突します。その瞬間、信じられないほどの摩擦が生じ、小さな塵の粒は、まるで自らを燃やし尽くすかのように、強烈な熱と光を放ちながら輝き、そして消えていく。それは、宇宙から届いた小さな使者が、地球という舞台で演じる、一瞬の、しかし、壮大なドラマなのです。彗星が残した塵の道。地球がその道と交差する奇跡。そして、大気との摩擦が生み出す圧倒的な光と熱の輝き。これらすべての要素が、宇宙の広大な空間と時間を超えて、たった一瞬のあの輝きとして、私たちの目の前に姿を現します。まるで、宇宙が私たちだけに語りかける、儚くも美しい歌のように。今夜見上げた夜空に、一筋の流星が走り抜けたなら、どうか思い出してください。何千年もの時を経て、遥か彼方から地球へと旅してきた宇宙の粒子が、たった一瞬だけ私たちの世界に現れた小さな宇宙の神秘なのです。今回の冒険はここまで。また次の冒険でお会いしましょう。